これで長さが決まりましたんで、切り終わりました。で、それをこう並べてみました。で、これが分かるように十字、これは何センチかこう確認ができるように十字が入ってます。で、これをここに仮大きくしてみます。これでマグホールドスイッチというのを使って固定します。マグホールドスイッチっていうのはこんな方。これが空重炉になってるけど、本当に空重炉かちょっと確認します。空重炉になってる。OK だね。言ったらこの空重炉になってるということを確認したら、仮溶接します。ここからここまでの長さとここからここまでの長さが同じ長さになっています。ということはもう空重炉になってるよということです。で、これ空重炉になってるということが確認できましたんで、あとはもう本溶接します。